あれ、なんだ、どうしたスイ。心配してくれてるのか。俺は大丈夫だ。よかった。お前も大丈夫か。大丈夫だよ。そうか、ありがとうな、助けてくれて。今の声、もしかしてスイか。スイだよ。ってお前。あの大きいやつ倒したらね、話せるようになったの。主？俺のことか。そうだよ、スイの主。ますます可愛いな。そっか、喋れるようになったのか。そうだよな、あれだけ戦ったんだ。レベルも随分上がったよな。どれどれ。あれ、ステータス。生まれて14日のスイに負けるとはな。主、スイが強くなるのよ。嫌じゃない。俺はスイが成長するのはとっても嬉しいぞ。わーい。そういや、フェルは。お出かけしてくるって。そっか、スイはフェルとも話せるんだな。話せるよ。なあスイ、お前って特殊個体なのか。わかんない。スイはスイだよ。まあ生まれたばっかだしな。